ご視聴ありがとうございます。ひきチャレののぶと言います。〇〇を〇〇日間やってみた結果、みたいな動画をいつも作ってるのですが、ビフォーアフターを撮影して皆様にお届けする中で、続けるコツはありますかとよくコメントをいただいてたので、今回の動画では継続のコツを10個お伝えしていきます。実は過去2回継続のコツのトーク動画を出したのですが、顔を出して話すことに違和感を感じてしまったので、今回はこんな形でお伝えしていきます。のんびり見てもらえたら幸いです。それではお伝えしていきます。まず1つ目、毎日ログインだけしようです。毎日続けるハードルをなるべく低くしましょう。その一番低い形が毎日ログインだけするです。ドラム練習なら椅子に座ってスティックを持つ。勉強ならノートを開いてペンを持つ。ゲームでいうところのログインだけしてみましょう。おそらくですが、多くの方はハードル設定が高めです。毎日1時間頑張ろうと決めてもなかなか大変です。僕は心にも筋肉のようなものがあると思ってます。筋肉が少ないと重たいダンベルは上がりません。最初は軽いもの、合っている重さから始めましょう。ログインだけしてみて、やる気のある分だけやってください。1分やれるなら1分、5分やれるなら5分、自分の中にあるガソリン分だけ走りましょう。寝たり食べたりするとやる気ガソリンが給油されます。そして明日もまた入ってるガソリン分だけ走りましょう。まずはこの毎日ログインだけする習慣から始めてみてください。次に2つ目、うまくいくタイミングを探そう。なんとなく帰宅してからやろうくらいに設定していませんか？実はやるタイミングを決めることはとても重要です。これをイフゼンプランニングと言います。これはもし〇〇が起きたら〇〇をやるみたいな形で、何が起きたら何をやるのか、何かをやるためのトリガーとなる何かを決めておく方法です。この方法は大学の研究などでも効果的だと分かっています。朝、身支度をしたらプロテインを作る。プロテインを一口飲んだらトレーニングする。仕事机に座ったら30分のタイマーをかける。タイマーが鳴ったらドラムの椅子に座る。22時になったら1日を終わらせる作業に入る。ベッドに入ったらアロマを焚いてストレッチする。ストレッチしたら一人作戦会議をする。僕のやってることの一部を紹介しました。このように、もし〇〇が起きたら〇〇をやるを設定してみてください。そして、うまくいかなかったら再設定しましょう。朝のプロテインを飲んだらトレーニングする。これでうまくいかないなと感じたら、帰宅してカバンを置いたらトレーニングする。そんな感じで、うまくいくまでいろいろなタイミングで試しましょう。ゲームでもタイミングが大切なイベントごとってありますよね。何時に釣りをすると魚が釣れやすくなるとか、何時に行くといい敵が出やすいとか、そんないいタイミングが現実世界にもあります。いつやればうまくいきやすいか、いろいろ試してみましょう。次に3つ目、少しずつ時間を延ばそう。慣れてきたら時間を延ばしていきましょう。人は嬉しいことにも辛いことにもある程度慣れる生き物です。最初は5分でも大変だったことも次第に慣れてきます。僕もかつて毎日1時間ドラム練習をするのは大変でした。でも今は毎日数時間練習しています。慣れるまで2年かかりました。慣れるまで時間をかけましょう。無理をすると折れてしまいます。焦らずにじっくり伸ばしていってください。時間を伸ばしてみてきつすぎるなぁと感じたら減らしましょう。毎日ログインすることだけ守れたら時間の長さは変えても OK です。また、やる気エネルギーの節約も時間を伸ばすことにつながります。人は毎日の決断、判断が多いほど疲れるんだそうです。
服選びに時間がかからない仕組みを作ったり、お菓子が目に入らない環境を作ってそもそも我慢しなくていいようにしたり、意志力をあまり使わない環境を作ると努力しやすくなります。エネルギーがあるほど努力時間も伸ばせます。どこでエネルギーを消耗しているか、生活をチェックしてみましょう。エネルギーを節約してやりたいことに力を注ぎましょう。僕は嫌な人と会話しません。服選びもしなくていい仕組みを作りました。お金の管理や食事もルール化しました。大切なことにエネルギーを使って、その他のことは節約しちゃいましょう。次に4つ目、一つだけやろう。慣れないことを始めるときは、一つだけに絞りましょう。いくつも同時に始めると、ほぼ必ず挫折します。一つでも大変なことをいくつも同時にやるなんて無茶です。一つのことに慣れてから二つ目に手を出しましょう。慣れる目安は僕の感覚では2から3ヶ月です。早い時は1ヶ月で慣れることもあります。3ヶ月は他のことに手を出さないと決めるのもいいと思います。まず一つ確実に手に入れましょう。ちゃんと一つ手にしてから二つ目を取りに行きましょう。次に5つ目、記録しよう。毎日もしくはやるたびに記録しましょう。記録は継続にとても効果的だということが分かっています。日記を書いたり、動画を撮ったり、どんな形でも OK です。何に悩んでどんな風に成長したのか振り返れるようにしてください。前進の法則という法則があるそうです。これは前に進んでる感がモチベーションを保つためにとても重要という話。そして前に進んでるかどうかは過去と比較してわかること。記録してないと比較ができませんよね。僕はドラム練習1日目の映像を見るたびに笑ってしまいます。なんか恐る恐る叩いてますし、ドラムセットの角度もすごいし、いろいろシュールなんです。その映像を見ると、すっごい成長したなと思うんです。その映像がなくても、成長したなとは思うかもしれません。ですが、こうして比較する映像があった方が圧倒的にわかりやすいですよね。前進の法則を推奨している方も記録をつけることをお勧めしてます。記録をつける際、嬉しかったことや辛かったことも一緒に記録してください。特に辛かったことを記録しといてほしいです。あの時辛かったけど乗り越えられたな。そんな思い出に触れるたびにやる気が湧き上がります。辛いことは後でプラスに働いてくれます。辛い時期が来たらこれが後でプラスに変わると考えて記録しましょう。次に6つ目、世界に公開しよう。せっかくの取り組みです。世界に公開しちゃいましょう。ブログや YouTube、SNS、何でも OK です。パブリックコミットメントという方法があります。これは周囲に公表することで目標達成率を上げるテクニックです。失敗するとかっこ悪い、失敗したくないという思いを利用しましょう。また、世界に公開することで応援してくれる人が出てきます。僕は YouTube に動画を投稿してきました。最初にコメントをくださった方が今でも応援してくれてます。この応援の力、すごく大きいです。世界に公開、公表して引き下がれない環境と応援をもらいましょう。応援されるとみんなのためにも頑張ろうと思えてきます。これをヘルパーズハイと言います。人は誰かの役に立っていると感じるとドーパミンが出る仕組みです。みんなに喜んでもらえるほどやる気が高まるようになっているんです。この力を使うためにも公開しちゃうことをお勧めします。次に7つ目、昨日の自分と比較しよう。比較対象は昨日の自分にしましょう。誰かのすごい姿を見て落ち込む気持ちはわかります。
自分はあんな風になれないかもと思うことは普通です。でも、その人たちもいきなりそうなったわけじゃないはずです。昨日の自分を超える。それを毎日毎日繰り返してきた結果のはずです。毎日やるべきことはシンプルに、昨日よりも少し成長した自分になる。僕はこれだけを考えるようにしています。また一つだけ僕の見つけた比較で疲れないコツがあります。触れてモチベが下がるものがあったら、もう触れないようにしてください。モチベが上がるものがあったら、どんどん触れましょう。この二つの違いは、自分がそれに触れた時の感情でわかるはずです。触れて、モチベが上がるものと下がるもの。同じくすごい内容のものでも、そこには違いがあります。その原因は、あえて言いません。とにかく、触れてどう感じるかに注意してください。触れて上がるもの、下がるもの。触れて上がる人、下がる人。下がるものは避けることをお勧めします。次に8つ目。焦らず道路工事しよう。頑張ったのに昨日よりも悪くなることがあります。あれ、昨日よりも下手になった気がする。実はこれ、おかしなことではないようです。走る競技の人も毎日のタイムにはブレがあるはずです。いい日も悪い日もあって当たり前です。成長には波があります。上がったり下がったりしながら伸びていきます。努力すれば基本的には上がることの方が多いはずですが、下がる日もあり、時にはそんな日が連続することもあります。でも長い目で見てみたら必ず上がってるはずです。目先の上下に意識を向けすぎないようにしましょう。サッカーの本田圭佑さんは言いました。成功にとらわれるな、成長にとらわれろ。努力しても必ず成功するとは限らない。でも必ず成長はする。頑張ってもうまくいかなかった日も脳は成長してます。努力してる時間は脳の工事が進んでるんです。ただ、工事が完了しないと結果が出ないことが多々あります。これをサイレントピリオド、沈黙の期間というそうです。頑張って練習して、ある日いきなり一気にできるようになる。今、脳の道路工事が進んでるんだなぁと思って待ちましょう。次に9つ目。もしもの時のルールを作ろう。続けていく中で緊急事態が発生することがあります。毎日1時間〇〇をすると決めても、それを守れそうにない日が出てきます。それでも何とかやろうとすることは尊いなと思うのですが、本当に難しい時のために、もしもの時のルールを作っておきましょう。旅行の時はこうする。残業で帰りが遅くなった日はこうする。飲み会がある日はこうする。先に決めておくことで自分との約束を破らないで済みます。旅行中は練習時間を減らして、旅行先でもできる練習内容に変えたり、帰りが遅くなった日はイメージトレーニングだけにしたり、いつもの半分だけ練習してから飲み会に行くルールにしたり、どんな内容でもいいので、もしもの時のルールを作りましょう。アドバイスとしては、もしもの時も休まないのがおすすめです。途切れてしまうと結び直しが大変です。ゼロを避けましょう。5分、10分、30分、何ページ、できる量だけやりましょう。ログインだけでもいいと思います。アプリでできる勉強や練習があれば、それも面白いかもしれません。僕の師匠にかつてベースを教えてくださいと言ったとき、5分とかでいいから毎日ベースに触れと言われました。その時はたった5分ですかと思いましたが、今はその意味がわかります。わずかでもいいから毎日やることの大切さを体験しました。それは技術のためにも心を鍛えるためにも大切なことでした。もしものルールを作って糸が切れないようにしておいてください。繰り返しになりますが、ログインだけでもいいんです。楽器を持つ、勉強机に座ってペンを持つ、ダンベルを持つ、
ハードルを低くして0だけ避けるよう頑張ってみてください。次に10個目、2つの目標を持とう。達成目標と行動目標の2つを持つことをお勧めします。僕はもともと達成目標ばかり追っていました。達成目標は具体的な内容です。何位を取るとか、月収いくらとか、〇〇に合格するとか。こういう達成目標で自分を前へ前へ引っ張っていくと同時に、あり方としての目標、行動目標を持つことで折れにくくなりました。行動目標は行動内容を目標とします。毎日〇時間〇〇をするとか、毎日1部位はトレーニングするとか、やれば必ず達成できる内容です。達成目標は頑張っても達成できないことがあります。達成できなかった経験は時に心を折ることがあります。自分を引っ張ると同時に蹴落とすこともあるイメージです。行動目標は自分次第で常に達成できます。もし何かを達成できなかったとしても、行動目標は達成できます。僕にも達成目標はありますが、行動目標の方に重きを置いています。達成できたかどうかよりも、達成を目指し続けたか、生き方とかあり方、過ごし方に集中している感じです。ぜひ行動目標も持ってみてください。そして最後に一番伝えたいこと。じゃあ次はこうしてみよう。10個のコツをお伝えしましたが、この内容が一番大切です。10個のコツは忘れてもいいので、これだけ覚えていてほしいです。何かをやり始めると必ず失敗します。小さな失敗も大きな失敗もあります。イメージと違うことが起きます。想像よりも大変かもしれません。みんな喜んでくれると思ってたのに、あまり喜ばれないかもしれません。壁にぶつかったような状態です。これはゲームで言えばボス戦が始まったような感じです。本当に強いボスって何回も何回もやり直しますよね。あの攻撃でやられた。じゃあ次はこうしてみよう。次の攻撃でやられた。じゃあ次はこうしてみよう。どうしても倒せない。じゃあレベル上げしてからもう一回戦いに来よう。現実世界の話に戻すと、今日は練習ができなかった。じゃあ次はタイミングを変えてみよう。今日の練習はうまくいかなかった。じゃあ次はこんなことを意識してみよう。何回やってもうまくいかない。じゃあ先生に聞いてみよう。動画を出しても再生されない。じゃあサムネイルを変えてみよう。トレーニングをしても筋肉が増えない。じゃあ内容を変えてみよう。人とのコミュニケーションがうまくいかない。じゃあコミュニケーションに頼らない生活に変えよう。10回やってもうまくいかない。20回やってもうまくいかなかったらもう1回作戦変更しよう。ひたすら作戦変更と実行、検証を繰り返しまくればいずれうまくいきます。僕は禁煙に何十回と取り組み何十回と失敗しています。笑われるほど失敗しまくって、その度に、じゃあ次はこうしてみようと考えてやり直しました。結果、今、禁煙1年8ヶ月です。何度も失敗し続ける僕に、無理だってやめときなよという人もいましたが、結局できました。迷路で行き止まりにぶつかったら、すぐ戻って今度は違う道に行く。これを繰り返していれば、いずれゴールできます。行き止まりを恐れずに、すぐ戻って違う道に行きましょう。その考えをシンプルに言葉にすると、じゃあ次はこうしてみよう、となりました。もう一回言いますが、必ず失敗します。その時が勝負です。うまくいってる時に素晴らしい気持ちを味わえますが、うまくいかない時が実は大切です。うまくいってる時もハイライトですが、
うまくいかない時もハイライトです。何回も何回も作戦変更して、ボスを倒してもらえたらと思います。というわけで、継続のコツの話はこれで以上です。もともとは動画を小分けにしてお伝えしようと思っていましたが、まとめることで皆さんが聞きやすくなっていたらいいなと思います。いろいろ話しましたので、何回も聞き直して覚えてもらえたら嬉しいです。また、自分の中ではこれが継続のコツのすべてだと思っているのですが、もし、あれを言うのを忘れていたということがあれば、また動画を出すかもしれません。その時はまた聞いてもらえたらと思います。それでは長い動画を見てくださりありがとうございました。引き続き頑張って活動していきますので、よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。